君たちいたら何でもかんでも分類区別ジャンル分けしたがる人はなぜか分類したがる習性があるとかないとかこの世の中に種類の人間がいるとかいう君たちが標的持ってるやつと持てないやつとかちゃんとやるやつとやってないやつとか陰気陽気君らは分類しないとどうにも落ち着かない気づかない炎の外側を覗いていかない気分が乗らないつまりそれはのんなシンプルじゃないもっと曖昧で繊細で不明瞭なないか例えば持ってるのに出せないやつやってるのにいけないやつ持ってるのに悟ったふりして透かしてるうちに不安になチャリするやつ所詮あんたはギフテッド私は普通の職ですとそれはいいでしょ素晴らしいんでしょ不可能の証明の完成なんじゃない夢を持ってなんて言ってないそんな責任になるしないただその修正に食われないでそんなビット捨てるたび見えてくる君の価値俺たちだって動物こういうのって好物ここまで言われたら動物腹の底から好物普通と俺たちだって動物故に持ち得るオリジナルな習性自分で自分を分類するなを壊してみせるよそのバルハビット壊してみせるよそのバルハビット大人の俺が言っちゃいけないこと言っちゃうけど説教するってぶっちゃけ快楽酒の魚にすりゃ儲けさくでもって君も進む企画気になるそりゃそれでウィンウィンじゃんこりゃこれで残念じゃんそもそもそれって君次第だしその後なんか俺興味ないわけこの先君はどうしたいって人に問われること自体終わりじゃないと信じたいけどそうじゃなきゃかなり非常事態たちがその分類された普通の箱でくすぶってるからさ俺は人生イージーモードずっとそこで眠っててあるさそもそも細工が低いだからあがいてもがいて醜く吠えた俺のあの頃を分類したら誰の目から見ても明らかすぐ世の中金だとか愛だとか運だとか縁だとかなぜに文字で片付けちゃうの俺たちはもっと曖昧で複雑で不明瞭な何か悟ったふりして踊るなよ君に君を分類するの量苦なんてない俺たちだって動物こういうのって好物ここまで言われたら動物腹の底から好物普通と俺たちだって動物故に持ち得るオリジナルな習性自分で自分を分類するなを壊してみせるよそのバルハビット俺たちだって動物こういうのって好物ここまで言われたら動物腹の底から好物普通と俺たちだって動物故に持ち得るオリジナルな習性自分で自分を分類するなを壊してみせるよそのバルハビット壊してみせるよそのバルハビット